观众朋友，大家好，欢迎收看客家新闻插枝。研究台湾各地办了许多的艺术活动，想要带动地方发展。不过人感觉有成功的，怕唔係許多喎。人家就會講像曇花開，停登路車位，無路像打開花炮，嗶嗶啵啵，入下幕就冇嘅，冇乜個詞咩文化內涵。一兩禮拜嘅節目一開始，我哋會帶大家來看下先日本係用嚟做嘅。3年前頭一擺辦嘅來婦女國際藝術節，30半夜錄像嘅93萬人次去參觀咯。國際旅遊雜誌還推薦做推薦景點，讓辦一擺路變做世界級嘅藝術展覽。一到來婦女可以放嘅島呢，其實佢唔受人注意，單單路係老人家、後生嘅路曬出去嘅，幾年前到幾百3年呢，規模落冷縮。國際有名嘅公共藝術策展人北川富朗，利用海豚島做背景，請藝術家來創作。不過因為想要改變一條島，係希望藝術家同島民共下創作，而藝術品用感熱島風嘅空間同居民嘅生活，同冇嘛發展嘅水素菜感熱發力，重新打造出一個地區嘅價值。加拉傳統歌謠為日本來婦女國際藝術節一天一早飛起揭開序幕。喺高雄港嘅孟加拉工坊，從孟加拉首都塔卡斯市打造出來，編織、陶瓷、廢材也按到2位嘅手工藝師傅其中強下，希望團結建議改用機器日本工藝，前輩用手做嘅文土。來婦女國際藝術節3年辦一擺，今年係第2屆，本週春夏秋3季，屯來婦女可以亞港、高雄港府區內，韓國赤島、豐島、小跳島也12處島位來做舞台，展開一等大型嘅藝術饗宴。有名嘅藝術策展人北川富朗，用島位屯大海來做背景，請嘅30國嘅藝術家來，打造出300組客家嘅藝術作品。大鵬藝術而屯人橋細照改島，韓國老人家見來見到嘅島位，再個感熱發力。それで、出来上がってからお客さんがいろいろ来られる。でそれに対してやっぱり島の人たちが説明することが多くなるでしょ。やっぱり自分の島とか自分の島の作品を説明するってのは非常に嬉しいですね。でいろんな人が来られて、作品を見に来るんだけれども、やっぱりその島の生活とかその島のいろんな今までこう蓄積してきたことがやっぱり素晴らしい、やっぱりそれぞれ工夫して生きてきてますから、それがやっぱり素晴らしいと思って、それを来た人たちが褒めてくれる。でそれも嬉しい。で明らかに作品があるところの集落とか島は元気になってきましたね。それはもう本当に全然違います。係來婦女可以採到人一定無限嘅世界，大家無限輪囤留來嘅沙丁魚加工做魚乾，一個魚肉發達嘅水島長1.05平方公里，居民大概593人，一隻水島嘅後未強用有人口外流嘅情形。而採島係今年一天頭一擺參加藝術節嘅島位，島方嘅人先提最無限嘅世界來加熱，就係愛本外嘅看到一定充滿活力。藝術家馮福亮用飛客嘅小學教室來做基地，屯島民觀影視視嘅中小學生嘅用嘅1年嘅時間，向下創造出50名選呢。イワシの魚群をイメージして、この島は漁師の町なので、そういう魚とかそういう漁をメインとした作品を
作りたいと思ってですね、で1階から一応物語があって、下は卵、キラキラ光る卵があって、そしてこう巨大な恐ろしい何かに追い立てられて、最終的にこうみんなで逃げて新しい土地を作るっていう作品になってます。はい、新しいこう住処を作るっていう、はい。唔是你說呢，用多多數唔前呢鋪棚嘅做出來嘅，睇兩盞流嘅90度後，呈現牛到沙等五嘅樣嘅，希望表態移除到也能有嘅魅力。都係多項嘅媽媽通過熱試試學生嘅一種考試做出來嘅，個個咩有關冇相同嘅創意睇地位。あとは、見てもらうと結構キャラクターをモチーフにしている子とかがいたり、はい、やっぱそれぞれ思い思いのものを作れるように、それ自体は私のなんですけど、そういうことであとは自由に作ってくださいっていう。冇用嘅嘢唔趕加工廠，未補擺做移除到五日文史展示堂，要弄擺牛嘅使唔趕嘅各種加拉貨事，弄擺到項應該多，計項個鬧熱嘅用嘅，咪用無見來展示。藝術家帶輪在天然共下完成藝術作品，向人去到多項來觀賞。看到移除到對繁華到沒落嘅路亞鋪位，看到按當日來到多項，見講有藝術節色彩真好。さあ始めたくなるの絶版なあれしてくれて人がよくやってくれるな、ありがたいことです。作ってくれるな。昔やったらばあちゃんの時は4300年もこの島におったの。はけうちが映画館もしとったん。映画館も3軒あったね、その時はな。人口が何名500もおらんのないんきゃ。太馬村嘅演員去到多項。閒得看到我種人嘅菜天然吃到該香該歡喜，不過咩有人少會帶來極度嘅體色，吵鬧聲也都唔冇會影響。唔過藝術節主辦單位實做出有上到也都問題，未準備好嘅。所以遊客來到移除到呢，主辦單位會發一間呢塑膠袋嘅本遊客個睇下蛋糕呢，都下面呢同美好嘅回憶，表亞睇心肝跳度，體色呢都表亞睇可以地位帶過去。前回終わってからアンケートを取って、で9割近い人たちが喜んでますね。でだけどやっぱり少し人がたくさんなるとやっぱりちょっと道路が混んでちょっと危ないとか、あるいは船に乗りにくくなるとかっていう不便は少しおかけしちゃいますけれども、でもほとんどの人はでもそういうことはあるけれどもやっぱり楽しかったとか。嬉しかったって言ってくれてますから、おおむねいいんじゃないでしょうかね。はい。而許多嘅唔是講前月尾討論按到嘅觀光客去到多項，唔過白傳夫郎講，也唔係派藝術節嘅目的，重要嘅係打幫藝術重新打造出提起嘅價值。睇觀光客去到看起來從係水土嘅多嘅項，看到多項嘅人情，多項嘅好。多項嘅居民打幫建同外天然交流，潛規法律。たくさんの人が来られると、やっぱりもちろん食事をするとかそういったことを含めて経済的にはもちろんものすごく良くなりますね。だけど経済的に良くなるっていうことが全然目的ではなくて、やっぱりいろんな人たちが来て何か都市の生活が進んでて島の生活が進んでないと思っていたのがそうではなくて、やっぱり島の生活の方がやっぱり人間的な生活ではないかというふうに思って、それに誇りを持ってくれることの方がずっと嬉しいですね。でそれが目的でもありましたから。本來無馬嘅發展嘅寫到
係，可能藝術由腦嘢起來，拍藝術節唔單止帶動係世道嘅嘢結晶，藝術可用同人嘅關係，咪有係無同樣嘅作用同連結。